おやすです。今回は紹介してほしいって言ってもらえてたスマホの中身の紹介をしていきたいと思います。今日着てる服はブーケルーマリエっていうところのお洋服着てます。ちょっと大人っぽくて可愛くない？いつものリニアスとは違う感じ女の子した感じのピンクとかそういう感じの服が私好きなんですけど、今回はちょっと雰囲気変えて大人っぽい服も着てみたいなと思って着てみました。じゃあ早速紹介していきたいと思います。使ってる iPhone は iPhone12 Pro Max を使ってます。大きい携帯を持ってる人にすごい憧れてて、自分もちょっと憧れに近づきたいなと思って、自分で携帯買えるようになってからちょっとでかいのにしたんですけど、一つだけめちゃくちゃあーちょっとなって思ったのがあって、あの iPhone ケースがほんまにない、マジでない。あの私メゾンダフルールのスマホケースとかすごい好きなんでつけたいんですけど、なくてずっと100均のやつ仕方なくつけてます。でこれ多分わかるかな、映ってる？そう、めちゃくちゃバキバキなんよ。なんか大理石のスマホケースしてるんかなって言われるぐらいすごいバキバキなんですけど、これは友達がすごい寄った時に携帯思いっきりパーンって投げられて、しかも買って1ヶ月やってみたいなのめちゃくちゃ悲しかったけど、まあでもその子も悪気あったわけじゃないし仕方ないかなと思ってずっとこのまま使ってます。でも iPhone 自体には何も支障ないんで全然大丈夫です。じゃあ早速中身紹介していきます。最近ちょっと可愛くしようと思って、まだ捨てる途中なんですけど、あのよく使うアプリをとりあえず優先して iPhone とか変えてるんで、それを紹介していきます。まず1ページ目はマイメロさんの写真を2枚入れてます。めちゃくちゃ可愛くない？このマイメロめっちゃ好きなんですよね。じゃあ一番下とりあえず紹介します。一番左がインスタグラム、めちゃくちゃ好き。一番いいやつが1日の中で開くの多いアプリかもしれない。その隣が LINE で、左から3つ目が Twitter です。 Twitter も結構好き。 SNS 自体がすごい私好きなんでよく使うのを一番下に出てます。一番右のやつが Beauty Plus、これのうさぎがめちゃくちゃ好きで、私あのインスタ見てくれてる人は多分わかると思うんですけど、そのうさぎのやつで一番よく写真撮ってます。マジで漏れる。左上から説明していきます。カメラはあの iPhone に元から入ってるあの純正のカメラです。12 Pro Max やったらめちゃくちゃ画質綺麗やから、結構なんか景色とか撮るときは普通に純正のアプリで写真撮ったりしてます。でその右隣の写真ってやつも元から iPhone に入ってるやつで、その左下が App Store、これもあれアプリ入れるやつ、みんなが入ってるやつかな、 iPhone 使ってる人は。でメール、でその下はメモ、メモも結構私使うんですよね。これも iPhone に入ってるやつなんですけど、でその隣のミュージックってやつはあの元から iPhone に入ってるやつでごめんなさい、くしゃみ出た。そうミュージックってやつはあのもともと iPhone に入ってるやつあるじゃないですか、あの赤色っぽいオレンジ色っぽい感じの iPhone のやつ。そう私それでずっと音楽聴いてて、あの月々980円やったっけな、980円払ったら聴き放題みたいなやつに入ってて、私はそれでいつも音楽を聴いてます。計算機、これも元々の iPhone のやつ。 iPhone のさ電卓って結構使うよな、結構便利で、天気予報、天気予報はiPhone に入ってる天気予報は当てにならへんから、あのウェザーニュースってアプリでいつも天気見てます。で YouTube、 いや YouTube あと少しで1万人、もう嬉しすぎるいやいつもほんまにいっぱいコメントしてくれたりとか動画見てくれたりしてる方たちありがとうございます。で TikTok も結構見るな。 TikTok はマジで暇つぶしに最強なアプリやと思う。暇な時があったらずっと TikTok 見てる気がする。その隣がサファリで、その隣がゼンニー。ゼンニーは友達とかと位置情報を共有できるアプリなんですけど、私これめちゃくちゃ好きでよく使ってます。ホットペッパー、ホットペッパーは
出してくれるアプリです。これないと生きていかれへんかもってぐらい頼りにしてます。で、ビューティーカム、このカメラは結構みんな使ってる子が多いと思うんですけど、なんか自分に合う加工が見つからなくて、あんまり私使ってないです。で、ウーバーイーツはもうみんなおなじみのウーバーイーツで、2ページ目はこんな感じです。友達との写真にしてます。2枚目はそのディズニー行った時のやつと、東京行った時に撮ったプリクラかな。すごいお気に入りでこれにしてます。で、じゃあまた左上から説明していきます。左上がクックパッド。私ね、料理する時レシピ見ながらじゃないと作れない人で、めちゃくちゃクックパッド頼りにしてます。しかもクックパッド好きすぎて有料会員になってしまった。で、その隣が LINE カメラ。LINE カメラめちゃくちゃ使えるよな。多分使ってる子たちはわかると思うんやけど、なんか画像を組み合わせたりとか、スタンプつけたりとか、とにかく使いやすいんで、私は結構愛用してます。その隣が Google マップです。Google マップも結構使う。道迷ったりしたら。結構方向音痴なんですけど、 Google マップあったらちゃんとたどり着けるみたいなことが結構多い。で、その隣が iPhone に元から入ってる設定のアプリで、その下行ってカレンダーは Yahoo カレンダーってやつ使ってて、こんな感じ、背景サンリオにしてるんですけど、めっちゃ可愛くないですか。で、その隣がマップ。これは iPhone に元から入ってるマップです。私は Google マップよりこっちの方が使うこと多くて、こっちの方が好きです。で、その隣が乗り換え案内アプリなんですけど、あの電車を調べるときに使います。これなかったら乗り換えできひんやろってぐらい地下鉄は乗り慣れてるんですけど、あの有名な線とかは、よく乗る線とかでも全然乗らへん線に乗るときに使ってます。で、メッセージも元から iPhone に入ってるやつで、ピクトリンク、これプリクラ撮るやつ。プリクラ撮ってないのにずっと入りっぱなしです。いつか誰かと撮るかなと思って誰か一緒にプリクラ撮ってくださいそうで、その隣がプリ画像ってやつで、あのさっきのこの画面のやつでもそうなんですけど、可愛い写真をこっから結構引っ張ってきたりして使ってます。で、このまとめてるサブスクってやつは、プライムビデオ、Hulu、Netflix、U-NEXT で、電話はちょっと意味がわからん、多分間違えて入れてると思う。そう、この4つ入れてます。そう、全然アニメとかたまに見る、自分の好きなアニメとかは結構見るんですけど、絶対にこんな入る必要ないのに、なんか謎に全部入ってます。ここのホーム画面に雰囲気崩しちゃうからちょっと隠してるアプリが1つあるんですけどユニファのアプリです。これほんまに自分で見て、自分でこう入れてるアプリ確認し直したときに、ああ大阪人やなって思った。大阪の人は多分みんな入れてるはず。最後に私がよく使ってる加工アプリを紹介していきます。ちょっと読まれへん、これネイツ、分からへんちょっと分からへんけど、このアプリは動画でも顔に加工がつけれるので、そういう時に使ってます。で、メイクアッププラス、これはプリクラ加工するときとかに使ってるかな。で、キラキラ加工、周りキラキラさせたりとか、そういうのに使ってます。で、ピツ、ちょっと読み方わからんけど、これもお顔の加工するときに使ってて、で、ピックスアートは何に使ってるやろ。ピックスアートも結構いろいろ使い勝手よくて、言われた前髪直したりとかするのに使ってます。背景透過は普通に自分の背景を透過したい時とかに使うアプリで、で、キャップカットはあの YouTube 編集したりとか歌詞動画作ったりする時に使ってます。で、フォントってやつはめちゃくちゃたまにやけど、キャップカットで文字入れの編集がしにくい時にたまに使ってるぐらいです。で、ビバビデオってやつはちょっとあんまり使ってないかも。わたあめカメラっていうのは、あの写真をふわふわさせたりとか、動画ふわふわさせたりとか、そういうのがすごい可愛くて私はよく使ってます。で、よくあの顔のモザイクかけてるアプリなんですかって聞かれるんですけど、このモザイクってやつ使っていつもぼかし入れてます。はい、以上で私のスマホの中身紹介終わります。撮ってから思ったけど、割となんか普通にみんなが入れてそうなアプリしかなかったから、ちょっと需要あるかわかんないんですけど、最後まで見てくれてありがとうございました。次回の動画も
楽しみにしててください。